欲しいグッズはここにある。限定商品もゲットできる。スターダムオフィシャルウェブショップに今すぐアクセス。明るく、激しく、新しく、そして美しく、世界が注目する女子プロレス、 We are Stardom。 欲しいグッズはここにある。限定商品もゲットできる。スターダムオフィシャルウェブショップに今すぐアクセス。スターダム春の聖戦シンデレラトーナメント2020、今年は6代目シンデレラジュリアの優勝で幕を閉じた。今回は過去にトーナメントを優勝した選手が歩んできたシンデレラストーリーをお届け。2018年4度目の開催となったシンデレラトーナメント、1ヶ月前まで女子高生だった渡辺桃が勝利を重ねていき、現在でも最年少記録となる18歳での優勝。そして次の狙いはあのベルト。白井優選手の持つ白いベルト、私にもう一度挑戦させてください。自分が取ってスタートに風穴を開けて自分が景色を変えていきたいと思います。当時白いベルトはクイーンズクエストのリーダー白井伊代が保持、連続防衛記録も更新中で、まさに難攻不落の女王として君臨。その牙城を崩し新たな時代を作るべく、渡辺桃はある秘策を用意していた。欲しいグッズはここにある。限定商品もゲットできる。スターダムオフィシャルウェブショップに今すぐアクセス。さあゴングです。ワンダーオブスターダム選手権試合30分一本勝負、チャレンジャー渡辺桃対チャンピオン白井伊代のメインイベントです。すごい、伊代と桃で2文字ずつだから最後もう交わっちゃって分かんなかったですね。母音が O ですからね、はい。エルボーを高瀬で押していきます。連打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 、しかし伊代は止まらない。ドロップキック脇腹にぶち込んでいきました。攻撃を食らいながらもしっかりとも次の展開、そうですね、見てます ね、 ね、この牙城を切り崩すのは簡単ではありません。もちろんご覧のようにね、ようにだってダメージはあります。おっ、カニバサミ、うわー、後頭部。あの攻撃を繰り出すのは相当覚悟がないと。そうですね、この後に何か分かんないですよね、やっぱりこの戦いというものはやったらやり返されますから、はい。強く叩けば相手も強く響いてきます。エプロンサイドです。リング内にはまだ戻りません。何か狙ってますね。もうキラーだ。この足場の狭いエプロンでこれ B ドライバーを狙ってくるのか。さあ尾藤陽から受け継いだ B ドライバー、おあー、しかし逆にこれ足を使って肩を決めていきます。体の柔らかい伊代ならではの返し技です。これは渡辺桃も読めませんでした。
そして今度は伊代がこのエプロンを有効に使ってくるか。まさかここで出た。80%、20% ぐらいですね、うん、このエプロンは本当に痛いから、この硬い部分でね、はい、ブリッジをしたイオも首にダメージはあるでしょうけど、はい、あると思います、ね、さあそして行くか、天空の逸城ムーンサルトアタック完全にイオワールドに染め上げました。イオさん、しっかりしっかりしっかり。やっぱ強いですね、イオは、ね、やっぱあのコーナーにパパンって上がるだけでもみんなが湧くっていうのがやっぱスターですね。それこそスターダムの会場に行けばイオのムーンスタルトっていうのは、まあ、ほぼほぼ試合の中で繰り出してくれるんで見れるんですけども、やっぱ何度でも見たいと。むしろそのイオのムーンスタルトを見ないとなんかその物足りないっていうね、終わった感じがないですよね。そう思わせるまでの存在になったのは白井イオのその存在そのものです。そうですね、素晴らしい安定感。スワンダイブのミサイルキックから619、攻撃の手を緩めません。圧巻の試合運び、桃が防戦一方です。頂点アッパーに対してミドルキック、そのラリーが続く。そして一気に決めるか、Bドライバー。しかしまだこれでイオを沈めることはできません。尾藤、あの陽子選手よりも速いですね。尾藤は力をためてストンと落としていきますから、はいはい、おダイビングの総合勝負をかけるか。このチャンスを逃さず一気にベルトをものにできるでしょうか。確かに白井優には首に大きな爆弾を持っています。引き込んでのクリップラクロスペース、腕を掴んで逃げ場のないところに膝を叩き込みました。顎に大きなダメージを負った渡辺桃。もちろんイオも首にダメージが残ります。さあ手にもしびれがあるのかもしれません。首やっぱり首をやってますからね。でも今の膝がちょっと顎に入ったな、決まるか。なんとランニング式は危ないよ。しかしこれも2で返す。うわ、これは渡辺大なりにやっぱアレンジを加えてさらにダメージを大きくしました。他の選手だったら大変なことになってこないか。さあそしてテキーラサンライズ、おーテキーラサンライズが決まりません。すっごい綺麗だった。テキーラサンライズで決まらなかった渡辺桃、この先があるのでしょうか。もう一発もう桃にしてみれば何発も何発ももう打っていくしかありません。
しかしまだイオにはムーンサルトがあります。まだシュライオンは最後の一手を出していません。おお、ツームストンかわす。三発のアッパーを叩き込む。そして早いぞ、溜めてのジャーマンではなくもう一発、今度はパッケージジャーマンスープレックスホールド。いやー、よく返した。終わってもおかしくない一撃でした。もうだったら一発だったらダメだって思ったんですね。でも今もう意を返されたちょっと思いません。そうです、もうこれがあるんですよ。さあ決める回を世界の一生ムーンサルト呪縛、着地できなかった。このままこれも決まらない。なんかいつものパターンじゃない。ムーンサルトが呪縛しました。さあ今度はチキンウィングフェイスロック。首がね痛い、イオンにとってはちょっと嫌な技ですね。おお、ブレンバスターの体勢。アウト、ミドル、エルボー。さあ一気にスイッチが入ったか、渡辺桃。蹴り上げましたね。顎に入ったんじゃないですか今。何を狙うんでしょう。まさかなだら式のなだら式の B ドライバーか。なだら式の B ドライバーを狙っている。決まればこれはまずいぞ。イオ耐えた。今度は逆襲する番。今度はイオが有利。このままパワーボムに持っていきます。嫌がる渡辺桃、ロープをつかむ。それを力ずくで外す。さあイオがそのまま上から走馬灯を叩き潰した。カウント2。そして再びチキンウィングフェイスロック。今度は同志目に持っていく。さあこれはイオとしてもこの時間帯でチキンウィングフェイスは読めなかったが非常に苦しい状況です。そしてモモの方はもう渾身の力を込めて締め入れていきます。離したくないこの技。さあ村山レフリーがイオの状態を見る。場合によってはレフリーストップもあります。意識がある。まあでもこれももも締める方もね、はい、力使いますからね。そうですね、この時間帯であのチャンスでどうしたいのかがちょっと、とにかく必死ではありますが、はい、これでもしイオがギブアップしなかった場合、なんだもう一発投げっぱなしのテキーラサンライズ。そうまた与えません。ハイキックからさもう一度テキーラサンライズか。逃げようとするイオに対して、なんだこのリストクラッチ、なんか変形のテキーラサンライズ。これでカウント3。勝ったのは渡辺桃、新チャンピオン誕生。第11代王者白井優、11度目の防衛に失敗。
チャレンジャーの渡辺桃が第12代ワンダーオブスターダムチャンピオンになりました。新技ピーチサンライズで伊予越えを果たした渡辺桃、その後もこの技を武器に防衛を重ね連続防衛記録を樹立、10代にして真のクイーンへと上り詰めたのだった。そしてシンデレラトーナメント2019、この大会でまた新たなるヒロインが生まれることに。欲しいグッズはここにある。限定商品もゲットできるスターダムオフィシャルウェブショップに今すぐアクセス。2019年に行われた第5回シンデレラトーナメント、大本命の岩谷真由が初の欠場で大混戦が予想される中、6年半ぶりにスターダムマットへ帰ってきた星木有沙が飛躍を見せる。優勝決定戦ではコナミとの激しい蹴り合いに、最後はブラジリアンキックで初優勝を決めた。そしてドレスをまとった星木が呼び出したのは白の王者。渡辺桃！はい、まあ、何か挑戦ですか？はい、お願いします。こうして白いベルトをめぐり新旧シンデレラ対決が実現。盤石の王者か、ニュースター誕生か、運命を分ける聖戦のゴングが鳴る。さあゴングです。さあ渡辺桃がこれはエプロンから狙っています。さあこのキックを食らわせるエプロンサッカーボールです。あーこれ手に当たりましたね。思わずガードして、これ下手に手でガードするとですね、はい、手の方がやられてしまいますからね。どっち？Bドライバーを狙う。そしてあこれ見せるか見せるか、ダイヤモンドバスター。これは効かされましたよ渡辺桃。これ薄いですからね、このマットはね。そうですね。ダッシュしてのダブルニーアタック、そのままホールドしていきました。ジャンピングハイ、これも顔面を捉えている。やはり星木有沙、この蹴りには絶対的な自信を持っています。偽物キックと呼んだからには本物を見せる。1399、カウントは2です。どうしたと、チャンピオンの渡辺桃がトップコーナー上で星を挑発していきます。飛びたい星木と、これ桃は何を狙ってるんでしょう。ああ捕まえた、ナダルシブレンバスター。だが打った桃にもダメージはあります。ああ桃がちょっとカバーに行けません。先ほどの場外のダイヤモンドバスターがかなり尾を引いていますね。星木有沙にとっては、チャレンジャーにとってはこれは助かりました。チャンス、先に立ち上がった方がチャンスになります。ミドルキック、お重いね、重いのね。鋭さの星木と重さの桃でしょう。
鋭さに重さが加わった。ハイキックとハイキック、だが桃は先に立ち上がってパスをキック。このタフネスさですね、打たれ強さ。ダブル、おー、走馬灯カウント2。さあここから畳みかけるぞ、チャンピオンの渡辺桃。ビードライバーホールに行きません。あ、これはダイビングの走馬灯を狙っている。ダイビング走馬灯に今のチャンピオンの強さ、渡辺桃の強さというものを星木ありさに刻みつけるか。2発目抑えた、これも2だ。危ない。おお、地球ウィングフェイスロック。このタイミングでのフェイスロックは星木にとっては厳しい。目の前にロープはありますが、それを釣り起こして、さあテキーラサンライズ、テキーラサンライズ、テキーラサンライズ、よく返しましたが、あーでも力ないですね、力ないですね、ですね。ロープもすごい近かったのに、逃げれなかったし、だいぶ効いています。となるともうチャンピオン桃としてはとどめを刺すしかありません。ピーチサンライズを狙いますが、これは切り返す。カウントは2。ピーチサンライズは必死になってディフェンスした星木ありさですが、カウンター、カウンター、もう一度ダイヤモンドバスター。さっきはトップコーナーで阻止されましたが、今度こそ、今度こそ決めるか。アダマース、カウント2、決まりません。アダマスを返された星木ありさ、そしてまだピーチサンライズを決めていない渡辺桃。ブラジリアンキック見ている。さあ2発目のテキーラサンライズ、形が崩れた、強引に抑え込む、カウント2。さあ今度はピーチ、ピーチ、ピーチ行くか、ピーチサンライズ、おお、今度はロープに気がつきましたね。いや、渡辺桃もうちょっと手前でね、そうですね、打てれば、ちょっと冷静さを失っているんでしょうか、渡辺桃。焦ってるのかな。だがテキーラサンライズとピーチサンライズ立て続けに食らったが、星木ありさまだ闘志を失っていません。膝膝膝来いという渡辺桃にブラジリアンキック、ならば行くか、ブラジリアンキック2連発、決まった。最後はブラジリアンキック2連発。ついに渡辺桃の連続記録終止符が打たれました。必殺のブラジリアンキックで新旧シンデレラ対決を制した星木ありさ、彼女が描く未来、それはきっと輝きに満ちている。欲しいグッズはここにある。限定商品もゲットできる。スターダムオフィシャルウェブショップに今すぐ